ちゃんラジオ。はい、エルちゃんラジオの時間です。詩に代わってミリアルが担当します。詩はこの間健康診断を受けました。例年と違ったのは胃の検査があったことでした。テレビや漫画で見たバリウムを飲んで検査するというものですが、詩はしたことがなく初めての検査にドキドキしていました。身長、体重、血液検査と順調に終わっていきます。残すはレントゲン検査と胃の検査です。この2つは場所が離れているので移動をするのですが、レントゲン検査の方は女性の方々が入っていたので外でしばらく待っていました。待っている間、胃の検査の方を見ると数名の方が外で待っています。時間がかかる検査だとは思っていましたが、主がレントゲン検査から出てきても一人しか動いてませんでした。それを見ながら胃の検査の方に主は歩き出しました。知っている方がいたので世間話をしていたのですが、しばらくすると検査の終わった方が出てきました。疲れたって感じで少しフラフラしています。主はどんなことが起こるんだろうと不安になってきました。待つこと数十分、とうとう主の順番がやってきました。何をするのかわからないのに不安と緊張で顔がこわばっていくのが分かったそうです。中に入ると担当の方から説明があり、薬を渡されました。薬は胃を広げるシュワシュワしたものでした。駄菓子に似たような綿菓子があるなと、さっきまでの不安や緊張はどこに行ったのか飲みながら思っていました。この後シュワ地獄を見ることになります。飲むのがシュワシュワだけではなかったのです。ここでバリウムという見た目が牛乳に似たものを飲むことになります。これがまずいんです。味がない。口に入れるたびに喉に引っかかります。さらに検査中はゲップをしてはいけないのです。ゲップをしてしまうと初めからやり直しと言われました。今にもゲップが出そうです。我慢に我慢を重ねて扉の中に入りました。そこには変な形の診察台がありました。台の周りに弧を描いた部品がついています。テレビで見たスペースシャトルに乗る人たちが訓練で使うものに似ています。診察台に乗ると動き始めました。診察台が上下左右に回り出したのです。動くスピードはゆっくりですが、ゲップを我慢している種は気持ち悪いし吐きそうだし頭痛はするし、一気に絶不調状態になりました。先生が何か言ってきますが、今の主には声が届いていません。意識朦朧の中、診察台は止まりました。やっと終わったと安堵した主に、担当の方がシュワシュワを持ってきました。ゲップをしてしまったみたいです。ここは、奈落の底かと主は思ったそうです。諦めてシュワシュワを飲み、再度始まった検査は、今まで以上に地獄でした。回るのは当たり前ですが、最後は逆さになり、さらに一時停止をしました。止まってたのは数秒でしたが、永久に感じたと主は言ってました。検査が終わるとフラフラしながら主は出てきました。もう動けない状態の主は座り込みたい気分でしたが、ここにいるとまた検査が始まるかもしれないという恐怖に包み込まれ逃げ出しました。外に出てしばらくすると気分は落ち着き始め、先ほどまでの恐怖はなくなりました。その様子を見ていた他の担当の方があるものを持ってこられました。それは下剤でした。バリウムはちゃんと出さないとお腹の中で固まり面倒くさいことになるそうです。もらった下剤を飲み、やっと健康診断は終わりました。自分の体のことなので毎年健康診断は受けた方がいいのですが、胃の検査だけは二度としたくないと思ったしでした。なぜならもらった下剤のおかげでバリウムは出てしまいましたが、その日トイレから出れなくなったそうです。今回はここまでです。また次回も聞いてください。最後までご視聴ありがとうございました。